チャンス企画なんですが、もしかしたらちょっと岩手、仙台、福島、山形あたり、こうチャンネル登録者がどの、あの YouTube のこの管理画面みたいなもので、例えばこう毎日の再生回数、あとどこの国から見てるかとか、いろんなこうデータが勝手に分析してくれるんですけど、さすがにチャンネル登録者が何県とか何地方とかはないので、あの どの地方に何人いるなんて当然わからないんですけど、ま、東京であれば、東京で開催すれば絶対あの東京の人が一番多そうだし、あと 何より交通の便がいいんで、千葉、神奈川、茨城、埼玉あたりも、まあ、東京と、東京であればこう来れると一番こう便利なんですけど、例えば仙台とかやった時にどのぐらい集まるかなんですよね。実はあのチャンネル登録者実は仙台が多いとか、そんな可能性も あるかもしれないんで、これはあドラめくってないですね、ドライピン、来ちゃった。これはまあいらないそうですけど、一応次のツモでリアンゾーでも持ってくるかもしれないんで。ただここで3つの旬決まってるんで、これで4つの旬決まってるんで、この1イーソーいらないんですよね。実際リアンソースッチー1、ロッキュッソースッチーピンでも4メンツできてるので、メンツオーバーと、まあ序盤なので持ってるだけです。こうあと分析を、まあたまにせっかくやってくれてるんで見て、ふんふんと、まあ鵜呑みにしながら一応見たりするんですけど、ちょっとびっくりするのが、あの日本だけかなと。例えばそのチャンネル登録者が10万人100万人であれば、それは世界中だと思うんですけど、世界中からあると思うんですけど、ちっちゃなチャンネル、私みたいなもうちっちゃなチャンネルでも30カ国ぐらいからチャンネル登録者があったり、外国の人が日本のサイト見ないんで、まあ間違ってアクセスしたんだろうと見てみると、平均の視聴分っていうんですか、視聴時間が5分とか6分とか、明らかにこう意図的にちゃんと見てると。YouTube で3分見られれば多いって言われるんですけど、もう3分超えるっていうことは偶然見て間違ってアクセスしたとか、そういうレベルじゃないので、ちょっとびっくりしましたね。ただあの日本人が日本にしかいないかったらそうでもないので、あとはあの日本語喋れる外国人で麻雀好きな人なんていうのは多分腐るほどいると思うんで、世界レベルであればそういう人がまあもしかしたら見てるかもしれないですね。一番多いのがやっぱ中国、韓国、台湾、アジア圏、あとアメリカとか、やっぱそこが一番多いですね。日本を除くと。でものすごいマイナーというか、ああ恨めた。で一応テンパイでしたね。三蔵外す。ちょっとあの話に夢中であんまり考えて打ってなかったですね。捨て牌に 1,2,3 ピン揃っちゃったと。どうすんのかなこれ。3ピン普通につもぎりそうですけど、まあつもぎるわ。結構こう、まあ中国、韓国、アメリカ、台湾みたいなこう近い国、大きい国だったら分かるんですけど、イギリスとか
なんかウクライナとかスウェーデンとかあとアフリカのなんたらとか、なんかまあ間違ってアクセスだとは思ってますけど、視聴時間が長いとこれは見てるなと。これリーチかな即リーかな、まあいいや。単品2000、つもで7等3。うわなんだこれ。あ、今三面ちゃんに飛んのが普通だったのかな。スッチーピン、そうするとリーターン一発もで満貫でしたね。まあミスったんでいいや。まあこんな時もあります。結構分析を見るのも結構面白いもんです。特にあの例えば iPhone のレビューとか、なんだろう、例えばこう言葉が分かんなくても楽しめる面白動画とか、世界中に広まってる家電とかソニーとかパナソニックとかパソコンとかだったら、まあ海外の人が見るっていうのも分かるんですけど、まず麻雀ってこれ中国麻雀とは日本の麻雀違いますし、日本人しか見ないはずなんですね。それがこう少ないですけど、外国の人が見てると想像するとなんか面白いもんです。まあ、ただ日本に住んでた時に麻雀やってたとか、または日本人だけど海外に転勤になったとか、でも麻雀好きだけどこっちの国には雀荘がないみたいな、まあ、そういうのも考えようと思えばいくらでもあるんで、ちょっと私が知らなかっただけで意外とそんなもんなのかな。まあこれは急走かな、単品に伸びそうですね。ドライピンですけど2巡目でハック切ってポンされるの嫌なんでちょっと急走ですね。数あたりにくっつけて、ちょっとこれ単野をつかなそうですね。いい数層が残ってるんで高め単野を単品とか、なんだろうこれ、なんかちょっとどっちつかずでいってみます。関数層引けばシャンポン待ちか。これはなんかチートイ兼メンツでも見たいな。なんかあの普通に手進めても単野をイーペーコーぐらいしか見えないんで、それだったら単野をチートイ裏裏とかの方が点数が高くなりそうっていう意味では今ここ残しました。リャンペーコーには別にいかないですね。あとは単純にちょっとあのE ピン絶対この手使えないんで、 E ピン引いてきた時に切りたくない、切らない方法はっつったら、まあチートイぐらいしかちょっと思いつかなかったんで、今三蔵切って、まあ、チートイまたは一応メンツでも転敗できると、そんな方向に手を伸ばしました。 E ピン引いてきたらもうチートイ確定にするかなと。なので E ピン持ってきてほしくない。ああこれ初は裏目ですね。チートイ固定にするんだったらこの9ピン、まあ他の人切ってなかったらかなりいいなと。ローピンも切れてますし、ああこれもちょっとチートイツはこうまごまごしちゃうんで、あんま狙いたくないみたいな気持ちが私はあります。
こんな感じでイーシャン店からなんか進まずみたいな、まあ、チートにはよくあるパターンなんで、私はこう毛嫌いをする傾向がちょっとあります。まあでも普通にチートイも折りのチートイだったらいいんですけど、もうなんかリャンゾーパーソー出たらポン、ウーピンウーガン出たらチート、タイヤをのみでテンパイ取りたいですね、もし出たら。ああ、まあこうですね、これローソーチーソーウーガンでなんか安全な牌、まあ三蔵九層ちょっと切れてるんで、近くに50名以内に、まあ老僧まああとは運でチートへ貼るか貼らないかっていう感じです。まあこんなもんか、盲点。なんかこう YouTube ここ何ヶ月かハマって楽しくてもやってるんですけど、当初は思いもしなかった企画とかライブとか、当初は全くする予定もなくて、まあ思いもしなかったことをやってるんで、今後もやっぱり半年後には今は全く思いついてないアイデアがこう浮かんできてやってたりすると思うんで、うわ、想図の本一って一言目で言おうと思ったら虎がウーピン、まあただ想図の本一だな、まあ、E1 切って9ピンパーピン切って虎にくっついたらまあ本一終了と、自然な流れで想図伸びていったら虎切り本一かなっていう感じですね。まあツモに任せ、ツモ次第。あ、これはいい、いきなり想図。一応3発で1面通、ペン3蔵で2面通、サブロス層で3面通、カンパ層で4面通、一応4面通できてますね。あわよくば1通までみたいな。あ、まあこうなったら本一終了ですね。まあ普通にイーソーあたりや、どうだろう、まあイーソーかな、9ピンでもいいな。ちょっと9ピン切りたいな。なんか本一は終了なんですけど、こっから想図2、3枚引いてきたらまあ本一なんで、イーソー切っちゃうと本一完全に終了になるんで、今9ピン落としました。あ、これはなんか使えそう。まあマンズにまたくっついたらもう今度こそ本一は完全終了ですね。これで終了と。初ドラ1にありそうかな。まあドラがちゃんとなったりリーチをかけたり積もったりぐらいかな、プラスアルファとしては。差し子ってまあ普通に天杯に向けて最短で進む感じ。ああ、いいね、これ差し子ちょっと見えますね。まあ無理に狙う必要はないです。でもリーチなんか来たらこのリアンスを切りたくないんで、差し子というよりはバッタ待ちにしたいとこですね。うわ、一応3個難しいな。半老ワンちょっと捨ててみます。まさかのチートイ3個とか、ちょっと半老ワンよりは可能性をちょっと残したかったんで、
これで心地いいでもいいかもしれないです。初ドライチチーしても26積もればマンガン、 E ピンのが安全かな。半パイを残してサブローピンチーだな。まあこの辺ポンでも全然いいですね、終盤なので。で初ドライチ2600、まあこの辺は 人のスタイル。実際総釣りの本一できてますね。ああてきテンパイはしてないな。イーソー持っててもイーシャンテンまだ行ってましたね。まあどっちがいいのか分かんない。もう泣いて仮点にしたいとこ。ちょっと一人回りじゃ泣けないんで連戦でなんとか転敗は結局マンズも埋まってないし、まペンチーピンをここまで引っ張れば今引いてますけど、いや引っ張らないでしょ。この辺のマンズのど真ん中を嫌ってまでペンチーピンにこだわる理由がないんで、ちょっと脳天かなと。ちょっと初最初からあんこだったのにもったいなかった。転敗してたのは本当にペンチーピン、真ん中全部嫌ってペンチーピンに固執すれば一応上がってたのか。あ、転敗か。まあでもそうするとドラ切っちゃうしな。あ、一応ドラ短期っていうピンズの789になんか直感で固執した人はこうドラ短期になってたかな。まあ難しいな、それはちょっと理想論言い過ぎだな。そんな感じです。